具合を良くするためにさらにロストルつけます。砂打ち菊水一番搾り、これ日本酒好きな人はそこらでもし見つけたらぜひ飲んでみてください。すっごいうまいです。まあ好みによりますけどね。バカうま。ぜひそこで見つけたら飲んでみてください。乾きのしか入ってませんからね。今回ですね、焚き火の目的じゃないんだけど、100均でこの朝型のスキレット見つけたんで面白そうなんで買ってみました。200円だったか300円だったか忘れたんですけど、今こうね、鉄板とスキレットの合いの子みたいな感じの高さですよね。割とこう便利に使えるんじゃないかなと思って、今度これもシーズニングしていこうと思います。
ワンカップの入ったやつね。これずっと使ってんの。これで酒飲むうまくてね。ちょうどいい。ほんと。結構ゴミが入りますよね。この16センチかな。16センチ。これに、蓋が見つかるといいんですけどね。また見つかった時にはですね、出したいと思います。次回はね、これで、焼くシーンでもね、出しながら酒飲みたいと思います。今日もみんな持ってきてんだけど、しばらくもうちょっとやりたいんで、シーズニング温めていきたいんでね。今日はこのぐらいです。それでは、皆さんお疲れ様でした。バイビー。